ょっと見てほしいものが。なんだろう、気になるな。見て見て。ああ、どう？ケーキハウスみたいな？これ猫の顔。これかな？これ違う、がそっち、こっちこっちこっち。どこれっち？これ横、これこっちね。こっちか。さすがにケーキのこと猫の顔って言わねえよ。今そういえばそうだった。トロッコに？うん。なんか入ってるよ。何が入ってんの？トロッコのレールが入ってる、なんか。じゃ、こっちにさ。うん。大丈夫？閉めて。何これ？なんかベルがある。みおちゃん、そのさ、後ろのさ、猫ちゃんじゃない、みおちゃんが降りたさ、とこにさ、ボタンついてるからさ、押しといてくんね。どうした大丈夫？下がってた！帰ってった帰っちゃった。どういうこと？ごめん。みおちゃんもそれ帰れんで。それ落ちるしかないの。ちょっと待ってよ。ね、ちょっと。大量のじゃがいも入ってるけど、これうちに食べて頑張れってこと？そう。お土産ってこと。でも、こんな芋なんかじゃどうにもなんねえぐらいの高さだろうがよ。大丈夫無理だよ。いけるぜ。よかったね。生きてた。生きてる。ちょっと間違えると死ぬで。何ですか？合同面接とかね。合同面接って何？わかんない。みんなでグループで面接するじゃん。すごいじゃん。あ